まずはこちらですね。ハーネスと首輪の両方を僕はつけております。そしてお嬢さんがされているこのカバンなんですけれども、お散歩バッグですね。中にはティッシュとかうんち袋とか僕のためのものがたくさん詰まっております。僕がもし急に走り出したとしても、こういう風に絶対にこれ以上は離れられないようになっております。